僕は楽業界にいますんで、自分なりの心地いい音楽と、それとそのお酒、日本酒で皆さん楽しめる機会が増えるといいなと思ってますので。邦楽のいろんなコンサートをやるセクションに行って、そこから小田和正さんとか松任谷由実さんとか、今もお世話になってますけど、そういうアーティストのコンサートに携わるようになって、それでは乾杯。乾杯。乾杯。いただきます。川鶴酒造は香川県観音寺市にある1891年明治24年創業の酒造会社です。今回ご紹介の純米吟醸生原酒新オリーブは世界初香川県のさぬきオリーブ工房で作った酒ジャパンオリジナル日本酒ということなんですよね。西条さんとのお付き合いって十数年以来になって、今回の酒ジャパンのことを立ち上げるということで、これはもうぜひ応援したいなと思ってて、こういう流れでご一緒してるというふうになってます。でこのイーハトーブはやはり先生のやっぱその思いがすごい詰まってるじゃないですか。これを花巻でやるっていうことを、特別な意味があるっていうことをその時すごくおっしゃられてですね、でそこをぜひやってほしいんだということを言われまして、あまりに先生の熱意がすごかったので分かりましたと。じゃあとにかくここから先いろいろ携わってやってみたいと思うんでぜひよろしくお願いしますっていうのがきっかけでして。